今逃したら次は1年後。33歳無職、ホタルイカと春菊のパスタ。無色の味方、ホタルイカ。目、くちばし、軟骨を取るが気にならなければそのままで OK。野菜をカットしてソースを作っていく。ポイントはイカを軽く潰して綿を出すこと。こうすることで旨味が爆増し、レストラン級の一皿になります。仕上げにオイル、ソースを絡めたら完成。ホタルイカの綿のコクと春菊のフレッシュな苦味が最高の大人のパスタ。正直ワインがなかったら始まりません。ポイントはキャプションに詳しく書いてるので、ぜひ保存してみて。